ここで初めて酒を飲んだ。酒が尽きた。お前が取ってこい。はい、父上。議員、あまり離れるな。殿のご下司だ。足立殿、子守をするほど手すきなのですか。言うではないか。では大人と思って叱らねばな。みんな、今日はよくやった。私からも礼を言いたい。父君のご尽力です。海賊は父君を人斬りと。実に殿にふさわしいの。私も見習わねばな。ではこれにて失礼。酒を頼まれたのだ。ああ、ではこちらを。海賊どもの酒ですがね、お持ちください。お持ちいたしました。よし、座れ。さあ、お前も飲め。老頭とは祝わないのですか。老頭との間には隔てを置かねばならん。なぜ。ひいきは好機を乱すからだ。父上のために戦ったのに。それが奴らの務め。問答は無用だ。わしと地頭殿もそうだ。お主の母とも同じことを語った。あれの言葉は助けとなったな。私も恋しく思います。千代は思いやりと知恵のある女であった。あれが死んだ時、わしの何かも死んだ。母上との思い出はこの笛だけです。聞かせてくれんか。さあ、吹け。初めて父上に頼りとされた。初めて親子だと思えた。
切れねえんだ。一番手は誰だ。払ってなっとるな。天蔵は？ガキだよ。大事な話をしてる。猫に嫌われてんだ。せっかく魚をやったっていうのに、知らぬ顔でさ。
虫けらみたいな連中だったが、まさか息を裏切るなんてな。山根、嘘ばかり言いやがって。決して嘘は言わない。いつまで待たせる気だ。駅ある話を聞き出せたかもしれん。あまりせいで殺すな。十分聞いた。嘘ばかりとは何を聞いた。気にすんな。それより補給船だ。船はひそやかに奪うと仲間に伝えろ。損傷した船では戦船に近づく前に偽り者だと見破られる。おい、そう怖い顔すんな。傷一つつけずに乗っ取ってやるよ。少し休め、船が来るまでな。来たぞ。まず小舟を奪い、それから補給船を借りよう。霧も味方になる。姿を見られることもなくなるだろう。出立だ。そろそろ毒は消えたか。触りにはならんぞ。それを知りたいのか。違う、幻を見ると言ったな。忘れたい過去のな。帰り地で自慢の袴が汚れたとか。それも忘れたい。なあお侍様、あんたにとって一番悪しきことは何だった。共に戦場に立った父上の死。すまねえ。お主が知る由もないことだ。いつも通りだ。ちゃっと殺せ。霧が晴れたら俺たちだと悟られる。大筒だ！隠れろ！どこかに身を隠せ！下がれ！ならん！俺が兵器を破壊してこよう。コッパにされるだけだぞ。行ってこい。侍の力量を見せてみろ。てめえら逃げろ。正体は知られておる。海賊の罠に飛び込むか。幻め。己が死んだ時海賊は
父を殺す前に発した言葉を告げるだろうか。何であったかの。知っておるだろう。忘れたか。お前は死ぬのが衆生のためだ。黙れ。Negumben. に手を貸すとはな。父を救えなかったのは弱さゆえか。俺の咎ではない。Der Mund bei Starla. Han. Somoda. Und Masum Bolgobj. Uga Samrach. Domsum. Oi.
随分と遅いから死んだかと思った。休ませてやろうと思っただけだ。お優しいね。何を言いたい。仲間になったのかと思ったが、切り合いたいようにも見えるぞ。やることがあるだろう。後にしてくれ。では後ほど話そう。行く手は猛虎の戦船。俺たちの策が見抜かれないよう祈っとけ。祈りだけでは足りん。戦船が見えたら立ちどころに隠れろ。空の船ならそりゃ怪しまれないよな。大筒を撃たれることなく戦船に近づけるはず。船で猛虎を待つぞ。そいつらを倒して全ての火薬に火をつければ戦船は木屑になるか。口だけじゃないといいがな。思ったよりでかいな。見つかるぞ。今やるしかねえ。まだだ。待て。かかれ。猛虎兵は海に叩き落としてやれ。次は息を取り戻す。そしていつかこの因果を断つ。よくやったな。負荷も喜ぶことだろう。いや、俺たち生き顔を剥がされる。どういうことだ。知りたいか、堺陣。この名を一度叫ぶだけで
隠れ家の連中は列をなしてあんたをなぶり殺しに来るぞ。やってみろ。俺は身を守るのみ。これこそ大鷹の狙い。我らが手を結べば大敵となる。共討ちさせようとしているのだ。嘘だね。誰に聞かされた？拷問した猛虎兵か？全て大鷹の思惑だ。侍なんぞを信じちまったばっかりに。俺はここで育った。ここで泳ぎを覚えて、ここの家を山ほど建てた。妻を笑わかそうとして落ちて腕を折ったこともあった。嫁が？昔な。腹のこと死んじまって深と一緒に埋めた。ここは故郷。こいつらは家族だ。だけどあの人きりの息子を連れたことを知られたら、きっと誰も許しちゃくれない。切られてカニの飯になる。秘密にすればよい。我ら二人だけの。そうするしかないな。今日のことは猛虎にとって痛で、手を結べば息を救えるのだ。ここでくじけてはならん。その口ぶり、まさに侍だ。俺はこれから深に会ってくる。後で寄れ。きっと礼を言いたいはずだからな。どうであろうな。抜かるなよ。口を滑らすな。あんたも槍川の陣。試合場が待ってるぞ。力試しをしないか。刀比べは誰でも迎え入れる。かような時に力試しだ。かような時だからこそ楽しみがいるんだろう。それに木刀で戦うから怪我もしない。大義がなくては争わんぞ。大義ねえ。褒美なら出してやろう。勝てればの話だが。さあどうする。勝負はいつでも始められるぞ。稽古をするのも悪くはないかもな。腰の太刀に敬意を表してお前をこう呼ぼう。一刀と。いいか、参加する奴らは皆それぞれ型が違う。強みも弱みもな。さあ早く選べ。皆待ちわびてるぞ。鉄の刀か。腕が足りん証だ。太刀は戦にのみ使う。お主には木刀で十分。木刀で人を突き殺したことがある。13の頃だったな。それは自慢なのか。それ以来大勢を倒してきた。過去は聞き飽きた。今の力を示せ。一刀と甲斐の勝負。突き殺してやるよ。刀比べの始まりだ。まずはこいつ一刀対するは荒くれの海賊甲斐。殴っても蹴っても許される。先に5点取った方が勝利だ。始め。始め。
一刀に一点はじめ。ダメ、双方下がれ。一刀に一点はじめ。待て、離れろ。一刀に一点はじめ。勝ったのは一刀、はあ、運が良かったな。お願いがあるんだよ。私に勝たせてくれ。子供が9人もいて、夫が病なんだ。褒美が欲しい。これが生業では油売りだよ。みんな仕事だったからね。戦いに慣れてるだけ。頼むよ。8人の子が腹を空かせて待ってるんだ。9人だと聞いたが気づかれたか。じゃあんたを潰すしかないね。一刀と竹の勝負。私に従えばよかったのに。刀比べの始まりだ。まずはこいつ一刀。対するは知能は9度。竹、殴っても蹴っても許される。先に5点取った方が勝利だ。はじめ。分かれ、後ろへ。一刀に一点はじめ。待て、離れろ。竹に一点はじめ。分かれ、後ろへ。竹に一点はじめ。ダメ、双方下がれ。竹に一点はじめ。待て、離れろ。竹に一点はじめ。当たれ、後ろへ。一刀に一点はじめ。勝ったのは竹。6人の子供たちが喜ぶよ。また勝負したいの？はじめ。待て、離れろ。竹に一点はじめ。わかれ、後ろへ。一刀に一点はじめ。
けに一点。はじめ。また勝負したいの？はじめ！分かれ！後ろへ一頭に一点！はじめ！待て！離れろ！竹に一点！はじめ！分かれ！後ろへ一頭に一点！はじめ！戦いの中にこそ安らぎがある。かようなところに僧がいるとは。これも修行の一つだ。自暴が海賊に襲われた折、私は鉢で奴らを殺めてしまった。不摂生の会を破ったか。ああ、しかし悟りに近づけた気がした。戦ってくれ、あの光をまた見たい。一刀と王安の勝負。光栄の極み。刀比べの始まりだ。まずはこいつ一刀。対するは破壊層王安。殴っても蹴っても許される。先に5点取った方が勝利だ。始め。分かれ。後ろへ王安に一点。始め。
一刀に一点。はじめ。やめ。おお下がれ。一刀に一点。はじめ。悟りに近づけた。また勝負したいの？気合のほどを見せてもらったぞ。だがそれもここまでだ。あいつを見てるようだ。誰かに似ておるか。息子だ。もし生きていればあんたほどの年だ。身内を失う辛さはよくわかる。息では普通さ。息子と釣りをしてたら賊に襲われてな。なんとか釣り竿で懲らしめたが、海は血の赤で染まってた。その色がとても綺麗だな。怒りと悔いをここで晴らしたいようだな。あんたも同じだろう。だが勝つのはどちらかだ。一刀とミサオの勝負。血の色を見せろ。刀比べの始まりだ。まずはこいつ一刀。対するは赤き漁師ミサオ。殴っても蹴っても許される。先に5点取った方が勝利だ。始め。やめ。後方下がれ。一刀に一点。始め。待て。離れろ。一刀に一点。始め。
方に一転。はじめ。息子とは大違いだったな。もう一度戦ってくれ。はじめ。分かれ。後ろへ。ミサオに一点。はじめ。もう一度戦ってくれ。はじめ。やめ。後方下がれ。ミサオに一点。はじめ。分かれ。後ろへ。一刀に一点。はじめ。息子と戦ったかのようだ。これが終わったら東の岩場に来てくれ。そこで赤い染め物を売ってるんだ。剣の達人にふさわしい色さ。一刀、あっぱれだ。腕があるとは思ってたが、ミサオを倒すとは。負荷が認めたのもうなずける。褒美を忘れるな。忘れちゃないさ。一刀、よくやったな。